はい、酒好きな元新潟人の飲酒動画です。今回は、前回と同じ、メーカー、東急ハンズにて購入しましたプライベートブランドなのかなの、バリュープラス、V マークのバリュープラスという、ところの、チューハイ、グレープフルーツチューハイですね。グレープフルーツの果汁が 28%。で、アルコールが 6% と 1% あれですね。レモンよか。少ない。ですが、果汁が 28% と、まあ、多分、本搾りと多分一緒なんじゃないかな。そして、糖類と香料と酸味料が無添加となっております。現在のグレープフルーツ果汁と、醸造アルコールとスピリッツ。製造者が合同酒精株式会社。となっております。この商品は、私鉄系スーパーマーケット8社の共同開発商品です。ああ、私鉄ね。なるほど。だからあれなんかな。駅の近くにあったんかな。東急ハンズって。東急ハンズで購入しました。これクオリティ高えな、本当に。値段が108円。まあ、プライベートブランドって大体、あれだよ。108円。キリンの本搾りも、糖類が無添加で、果汁が 28%。そしてアルコール度数 6% なんて多分全く同じですね。本搾りと全くほぼ同じ。ほぼ全くっていうか多分。でも香料と酸味料が無添加な分、こっちの方がクオリティ高いんじゃないか。で、乾杯。あ、なんだろう。なんか変な味がする。あれ、なんか変な後味というか、後味がなんかおかしいな。なんだこれ。確かにグレープフルーツなんだけど、なんかグレープフルーツの、なんだこれ。グレープフルーツなんだろうけど、なんか変な味がするな。グレープフルーツの味やなんだけど、なんか、なんか変な味がする。なんだこれ。なんか、まずい。レモン味はスペーとか言ってたんだけど、これはまずいな。これは普通にまずいな、なんか。うん。これはなんか、風味がおかしい。なんか、変な風味がする。変な風味するな、これな。なんだこれ。おかしいな。香料も酸味料も無添加なはずなんだけど、全然変な味がするっていうか、ね、変な味するな。これはまずい。これはまずい。変な味がする。でもコクはあるね。まあこれはでも買わん方がいい。これは外れだな。レモンが割と当たりだった。割と当たりだったのに、当たりだったから、お、これグレープフルーツもいけるやろ、と思ったら、別にそんなことはない。これ外れだ。これ外れ。これは外れチューハイですね。3242です。ご視聴ありがとうございました。